どうしたの？元気ですか？寒いね、風強いね今日。顔が見えんよ、顔が。猫ちゃんは顔が見えないよ。人がいたね。魚には朝ごはんもないよ。寒いよ。超寒い。これ。じゃね。あった。今日食べるの付き合うって。寒いもんね。使っちゃいけないけどゆっくり食べや。ものみたい。いやいや。綺麗猫ちゃん。寒いね今日本当。寒い。ゆっくり食べや。待ってんねんけ。寒い。そこよりゆっくり食べてよ。ゆっくり食べてよ。